よみがえる魔女スミロドーン。 V3 のピンチを聞きつけダブルライダーが帰ってきた。だが魔女スミロドーンがダブルライダーの行く手を遮る。デストロン第二次攻勢が始まった。一層激しくなったデストロンの攻撃を風見四郎は跳ねのけることができるのか。魔女スミロドーンの正体はおよそ100万年前氷河時代に君臨した猛獣の祖先原始タイガーだったのである。クソトウヨボライダーライダー仮面ライダー1号2号 V3 3人揃って力を合わせ上げる勝ち時待ってる僕らライダーライダー僕らのライダー強いライダー3人ライダー変身変身世界のために。デストロン第二次攻勢の砦強敵原始タイガーもダブルライダーの協力を得た V3 の敵ではなかった。だがデストロンの野望がこれで終わったわけではない。まだ見ぬ強敵を前に気を引き締めるライダー V3 だった。デストロン最後の作戦 D 作戦が始まった。だがこれはデストロン壊滅のチャンスでもあるのだ。狩猟はどこにいるんだ。よく来た風見四郎、待っていたぞ。おい元帥。行くぞ。見るがいい。ライダーライダー仮面ライダー1号2号
あげる勝ちどき待ってる僕らライダーライダー僕らのライダー強いライダー三人ライダー変身変身世界のために一号に私を見捨てないでくれ未熟者め、お前はもう役には立たん死ぬのだ。デストロンの首領の幹部までも。デストロン最後の幹部鎧元帥が倒れ、 D 作戦は失敗に終わった。壊滅状態に追い込まれたデストロン、残す敵は資料ただ一人である。デストロン最後の日、ついに資料の元にたどり着いた V3。 しかし資料直属のデストロン親衛隊が行く手を阻む。とうとう追い詰めたぞ資料。よくここまでやってきたなライダー V3。 貴様がデストロンの資料か。正体を見せろ。私の正体を見た者は死なねばならん。それがデストロンの掟だ。黙れ。そんなこけ落としに乗る V3 ではない。今俺が貴様の正体を暴いてやる。骸骨。いかにも。私は地球人類に死をもたらす死神なのだ。まだ心臓が生きている。死神は地獄に行け。とウィスリー行け。うらこれで私は死ぬ。だが貴様も一緒に死ぬのだ。資料が消え去り、デストロン組織は壊滅した。目的を果たし、一人飯塚へと去りゆく風見四郎。いつかまた地上の平和が脅かされる時、彼は仮面ライダー V3 として再び我々の前に現れるだろう。